こんにちは、山崎です。この番組は体の不思議や面白さ、健康になるための情報を発信している番組です。よかったらチャンネル登録をお願いします。今日はね、真面目と真剣の違いなんやけれども、そこについてこれ結構言葉としては似てるんやけれども、めちゃめちゃ大きく違うんだよね。まず真面目っていうのは顕在意識の発露ない、真剣っていうのは潜在意識の発露ない。だから全然エネルギーが違うね。真剣の方がエネルギーが高い、潜在意識やから潜在意識の方が高い、はい、うん、けど多くの人は真面目にやろうとするのよ。真面目に、例えば真面目に仕事をして、その真面目っていうのは例えば9時から5時まで毎日ちゃんと早めの時間に会社に着いて、で仕事は終わっても皆さんが仕事終わってるかどうかっていうのをちゃんと確認して帰る。それを週に5回働いて、土曜日と日曜日は家族サービスをしてっていう人が真面目。真面目やな。はい。なんかわかる？はい。けど真剣にって言った時に、じゃあその9時から5時までのスタイルで働いて、うん、夕方は家族サービスをするという生き方が、その家族を守るためとか、子供たちをより自立させるためとか、なんかそっちにつながってんのかっていうことを真剣に考えなあかんって言ってんのね。それと同じ話で、じゃあ真面目に働けば、将来がより良くなるのかとって言った時に、その真面目というのは多分常識に合わせてるっていうことだよ。なんか世間で やった方がいいなっていうことを淡々とこなしてるみたいなイメージは、今なんか山崎さんの話聞いて真面目っていうとか、こうせなあかんと言われてること、例えば素振りを1000回やりなさいって言われた時に、素振りを毎回1000回やってる人だ、それは努力というものは尊いやんか、だから素振り1000回やるということを真面目にやるの。でも真剣な人っていうのは、もしかして素振りじゃなくってちゃう練習の方がいいかもしれんっていう発想なのよ。それは目的は何なのって言った時に、素振りをするっていうことは、野球やったら実際に試合の場面で打つってことやんか、試合の場面に打つっていうことに真剣やったら素振り旋回が必要じゃないかもしれん。ああ、そっか、もっと別な練習あるかもしれない、ね、そうそう、ってなった時に真面目にやってしまう人っていうのは結構手前のことに対して真面目になってしまう。手前のことを絶対化してしまって、大きな目的である試合に打つという、そこに関して真剣になれてない可能性がある。真面目に1000回やってるからって、試合に打てるとは限らへん、限らへんやんか。だからもしかして端折った方がいいかもしれへんね。あ、その時間を違うものにした方が。そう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 、はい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 、だから真面目じゃない方、不真面目な方がルールに対して不真面目で、でも自分が掲げた目的に対しては真剣。例えば学校のルール、ね、制服はどんな服を着てね、何時に来て髪型はどんな感じでっていうことを守る人、これを真面目っていうね、でもその学校に行く時間とか服装とか髪型とか先生の言うこととかに対して、あ、この先生アホやなと思ってたりとか、そういう人は基本的にあんま真面目って言わへん、はい、やねんけど、そいつはもしかして自分の人生をより良くするのにとって、この話を真面目に聞かん方が自分の人生がより良くなっていくんじゃないかと思ってるはずなの。あ、なるほど。ちょっとこれうまく言えるかな、なんかそれ聞いて思ったのが、真面目は決まりを守るのがいいことやってて、その真面目に取り組むのが結果真面目になってて、真剣な人は自分の人生に真剣やから、それ取り組んでも意味ないなっていうのが分かってるから、そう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 、真面目に取り組まへんを決めれるっていうか、そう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 、ルールをぶっ壊してでもより良い方向に歩みを進めたいと、っていうことに対して真剣やから、今のルール壊そうぜって言えねん。ルールっていうのは人間が決めたもんね。その動物はさ、ルールは決めへんわけや。ルールとか法とか、犬がさ、こんな服着てきなさいとか言われへんわけよ。その人間の飼い主がその服を着せてるだけやから、はい、そのルールっていうのは基本人間がこう決めることやねんね。じゃあそこに対して真面目やったら、人間社会には馴染むかもしれへんけれども、
その潜在能力とか本質的なことっていうのにはタッチできないことが多い。生命力っていうところは弱まる可能性が高い。それ聞いて思うんですけど、うん、なんか真面目な人って、うん、真面目っていうのはすごいこう、うん、なんていうかな、いいところ、うん、やねんけど、うん、人間の魅力としては、うん、なんか真剣に生きてるっていう方がなんかかっこよく見えるのは、うんうん、まあエネルギーやね。例えばヤンキーの人がいるとしようや、はいはい、まあ例えば、まあ、反社会的な人がいるとしようや、うん、多分真面目な人からするともうダメやん。ダメ、うんうん、はい、うん、例えば国の言ってることに従わない人、もう例えば法を犯した人はもうダメな人っていう、うん、そういうレッテルを多分はんのよ、はい、でももしかしてそこには何かの事情があってそういう状況になってしまったかもしれないと。そう、例えばヤンキーになってるとか、はいはい、引きこもりで学校に行かないとか、はい、ほんだらもう不真面目っていうレッテルを貼られるやんか、うん、でその人らの方が話を聞いてみると意外と人生に対して真剣やったりとか世の中に対して真剣やったりするのよ。だからなんかその不良の子とかは歯向かってくる力も強いねんな、はい、それはエネルギーや、うんうん、でも真面目に生きてる人でなかなかエネルギー感じる人って少ないねんな。そういう人もいるで、もちろん中にはやねんけど、僕がどっちかっていうと不真面目やからかもしれへんけれども、その僕に対してなんかめっちゃ文句言ってくるとしても、はい、そのエネルギーが真っ当であれば、うん、真剣に言ってくるっていうことであればそれはねなんか動かされるのよ心が。へえ、真面目な人はルールを守れ、常識はこれなんじゃないんですかっていうふうに来るわけ。そやけどこっちは自分も思ってなかったようなところから、うん、なんか言ってくんねんな、はい、あ確かにそれもある一理あるなとか、 あこいつすげえ視点持ってんなと、自分が気づかへんかったことを素直になんか疑問として持っとんなと、原始的ななんかその疑問っていうのをちゃんと持ってる人やなって感じんねんな、うん、でも真面目な人っていうのは僕らの昔の世代に筋肉痛っていうのは乳酸が原因だろうって言われてて、はいはい、だ真面目な人は筋肉痛っていうのは乳酸が原因だって覚えるわけ、うん、そやけど僕は不真面目やったからか分からへんけど乳酸が原因のわけないんちゃうかなと思ってな。いや教科書に書いたんねんで、はいはいはい、その教科書に、まあ、それは仮説っていうことは書いてあるんやけれども、うん、その今言われてるのはこれだとっていうことが書いてあるんやけど、教科書に書いてあったとしても、うん、んなわけないやろと思ってて、うんうんうん、例えば今そのスポーツ界でも何でもそうやけれども、はい、そのエビデンス、科学的根拠、それ科学的根拠って言われるんだよな。例えばウサインボルトがなんで速いんか、うん、科学的根拠って言われても誰も分からへん。知らん、うん、どうやったらその水泳が速く泳げるんかっていうのも常に科学っていうのは後追いやから、その後でいろいろ分析した結果普遍的にこうだっていうのが、はいはい、その後をつけない全部基本ね、はいはい、だからある程度の人は量産できるのよ。そやけど飛び抜けた人は作れないのよ。ああ、真面目にそれをやった人たちはそうそのレベルにはいけるけど、そう、ほなね、真面目は超一流になれないみたいな感じになるのかなって今思ったんですけど、うん、そう、あの二流とかある程度の記録まで残せんねんけど、うん、そこから突き抜けるには不真面目じゃないと、不真面目じゃないとっていうのもおかしいけど、はい、その本を読む人はね、読書をなんか読んでる人もそれを単に記録してるだけじゃない、その人と会話していちいち突っ込み入れてはるから多分、え、これってそういうことなんとか、え、これってこうじゃないのとか、はいはい、そこでいちいちやり取りをしてるはず、本を読みながら、真剣に読んでるね。その真面目に覚えるということを多分してなくて、はい、その本と対峙してるんやと思うね、向き合ってるんやと思うね、真剣にね、それがさっきの乳酸、うん、ほんまかっていうのと近いですよね、うんうん、そう真面目にそれを覚えて、真面目に覚えたことを実行するではないのよ。だからこそそのイノベーションっていうのを起こせるわけ、今までなかったことを世に出すんやから、だから今までをベースにしている科学っていうのとは別の世界、だから今までの常識とされている、例えば僕らの世界でいうと科学的トレーニングっていうのがな、その科学的トレーニングっていうのをやってたらどうなるのかってなったら量産する人が基本生まれるのよ。
じゃなくて飛び抜けた人っていうのはそこにない発想で持ってくるわけ。それが例えばグルテンフリーとかがそうで、テニスのジョコビッチとかがなんかそういう本出したよね、うん、そっからそれが一般化したの。なんかそれまでは基本的に PFC バランスっていうのが大事だよとか言われてたんやけれども、もちろんね細かいところでいろんなこと言ってる人いるよ、はい、例えばその血液とかやったら骨髄で血はできていると、骨髄から血はできているっていうんやけど、例えば千島学説とか森下圭一先生という長寿研究をしてた先生であれば、腸からできていると、骨髄から血は作られてるんじゃなくって腸造血説って言って、 腸から血が作られてるんじゃないかっていうことを言ってはるのよ。それは医者やもう亡くなってはるけどね、っていうふうにその医学で当たり前のに言われてることでもそのイノベーションを起こして新しい常識を作っていける人っていう側の人は常識を単に守らないの、真面目にやりすぎないの。いやでもなんかこう真面目にコツコツやってればうまくいく的なんかこうはびこってるっていうか、うん、まあ、そういうふうに教えられて育ってきてるじゃないですか、うん、そうやね。ってなったらこうやっぱ真面目がなかなかこう抜けきらんっていうか。そうやね。だからそこにやっぱね日常と非日常のバランスを取るといいね。基本真面目でもいいから、うん、そこに不真面目な部分をあえて作っていくとか、うん、平日っていうのがあったら祝祭日っていうのを取り入れていくとか、陰と陽っていうように表と裏ってあれやん、表だけじゃなくてちゃんと裏も作ってないと反動でめっちゃ変態になるの。真面目の反動でってこと？そうだから裏側では例えばそんな何やったっけ、ツイッターの裏垢、はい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 、とかではその別人格の自分っていうのがこうそっち側の自分になってたりとか、だからこう心と体が多分バランス取れてへん状態になるね。社会的な仮面として真面目な自分っていうのと本当の自分で、人間の脳にも大脳新皮質っていう人間の脳と大脳辺縁系っていう いわゆる哺乳類の脳と、まあ、脳幹っていうその魚類とか爬虫類とかそういう脳があると、はい、で、眠たいなっていうのがこう爬虫類の脳へと、うん、でも真面目に何時に会社行かなあかんっていうのが人間の脳へと、で僕らの脳はこれ共存してる状態なんや。不真面目のやりたい放題動物的な脳もあればちゃんとせなあかんっていう人間の脳もいるわけよ、はい、こっち側が勝ちすぎるとこっち側がおいおいってなるわけ、反乱起こしようね。こっち側の意見ばっかり勝たしてると人間っぽさが全くなくなんねん、動物になんねん、ってなったら社会から合わへん人になってまうねん。マスクなんか当然せえへんわね。それも社会でちょっと生きていきにくいですもんね。そうやろ、そうやろ、うん、だからそのこの人間脳とこの脳幹のバランスっていうのを取る必要があるわけ、うん、だからそうやると生きやすいよね、うん、でも大抵の人はこの人間脳に侵されて常識がめっちゃ強くなってしまってるから、はい、本当はどうなんだっていう生命力の部分、この脳幹の部分とか本音の部分とか素直さとか正直さとか、うん、こっち側が欠けてしまってんのよ。ルールはこうでしょうっていうのが真面目だ正直とかなんかそんなんじゃないよ。ルールはこうかもしれへんけどほんまはっきり言ってしょうもないよねって言ってんのが本音やんか。はいはいはい。でも受け入れざるを得ないよねとか、こっちの方が本音やんか、はい、でもこのルールはこうやから守らなければならない、みんなも守りなさいって言うとおかしな社会なんだよ。その脳幹に従っていくのが真剣っていう、そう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 、そこがイコールになるのよ。そう、真剣に関わんねん、真剣に生きんねん、真剣にその自分の欲求とかを満たしたりっていうのを、そうそうそう、真剣に、そう、ほんなら今度は動物脳と人間脳の融合した状態っていうのが多分ね、まあ真剣に生きるじゃないけど、うん、例えば動物俺らにライオンがやってきた、はい、でもしなったら、はい、これをどうしてこうしてとか考えんやろ。考えず逃げない。そこ思いっきり逃げるやんか、うんうん、でもそのライオンがもしいて逃げられへんやん、足もライオンの方が速いんやから、そうやな、うん、ってなったらそこにあるものも、例えば石やったら、こういう人大きい石があったら大きい石を選んで、うん、ライオンに向かって投げた方がいいやん。でもこれは人間の知恵よ、うん、ほう、そうです。だからその生命の部分と人間としての知恵がミックスした状態、はいはいはい、
っていうのが多分一番真剣なんや。そしたら、いや真剣ってその思いっきり逃げる思いっきり走るのも真剣やで、うん、そやけれども僕らが目指したい真剣っていうのは単に動物的な真剣じゃなくて人間の知恵が加わった真剣。あ、確かにそうですね。真面目と不真面目もなんかこういろいろ種類があるし、うん、真剣にも今の話やったら種類があるから、うん、結局どの真剣がいいんやろって、うんうん、だから例えばね、僕やったらやっぱ自分よりもずっと頭のいい人、まあ、いい学校出てる人とか東大卒でなんか言ってる人とかいっぱいいてはるわけ。その中でも生命が震える喋り方する人おんのよ。生命が震えるような本を書く人おんのよ。僕が理性だけでその人らの言ってることを理解しようと思ったら多分無理やねん、うん、けどその真剣さに反応してね、この人らは命かけてその文章を書いてんなとか、なんかそれぐらい伝える気持ちが真剣やなっていうのに反応して、だからその周波数、真剣の周波数があって、だからこっち側も頑張ってその人の言ってることを理解しようとなんか心出すね。多分僕がなんかみんなにその言ってることも同じで、なんか山崎の言ってることは最初分からへんけれども、こんだけ真剣になんか生きとるやつにはなんか奥に自分が知らない知恵があるんじゃないかなと思って習得しようとしに来てくれてると思うし、僕だってそんな気持ちで人たちと関わってきてるのね。だからその自分が真剣にやっぱり人に伝えるということをしないと、もしくは真剣にその人の言ってることを聞くっていうことをしないと真剣なつながりはできん、真面目つながりはできるかもしれない。このルールはこうだ、いやそうだよね、いやいやこのルール守ってへんやつダメだよね、ダメだよねってなんかそういう人たちが多いから、うん、なんかこうわーって押し寄せられて、うん、一緒に真面目になったりそうになるんですけど、うん、その真剣の部分は自分も持ってるはずやけど、真剣にその状況を変えたいとしようやん。じゃあ、はいはいはい、ほんなら今は自分たち力ないからその真面目の言うてるやつを聞き入れなしゃ負けると、一人で歯向かったかって多数派の意見で負けちゃう。だから今の間から自分の意見に共感する仲間を集めて、こいつら多数派っていうののまあオセロみたいな感じでそれを変えていこうと、常識を。だから僕らもその体の使い方っていうのはどういうことをやってるのかっていうと、今は体力に頼ったようなその筋肉ベースの発想でね、それは俺は見せるという部分ではすごくいいんやけれども、その僕も筋トレをずっとやってきた身として、それで体痛めたし年いった時に使えへんと思ってんね、うん、だからその今この常識を覆すような活動をしてるわけ。でも筋トレを敵視してるわけじゃなくて、はい、筋トレは俺は面白いと思うね。素晴らしいっていうよりも面白いと思う。面白い、なんで筋肉ムキムキの人とか面白いそんな発想、そんな見方、いやなんか筋肉とか見てたらさ、すげえなこんな長いことをな、いやそれスポーツやから、はい、うん、別にそのスポーツやってることに意味があるのかっていうと、まあ別にな、体を悪くすることの方が多いよ。うん、その偏った能力を高めるわけやから基本はね、うん、だからそれはそれでね、若いうちはいいかもしれんけど、年いってくるとやっぱりより調整された、バランスの取れた体を作った方が QOL、 その生活の質、それが向上するやろうから、まあ、そういう、生き方にシフトしていく時期がないと、そこも真剣にならんと、ずっと体力とかその筋力、まあ、体力と筋力っていう抽象度で言うとそういう位置づけないけど、その分かりやすいからね、体力と筋力って言ってるけど、そっち側に偏った生き方をすると、真剣に その自分の体と向き合わへんと、アスリートでもトップアスリートでもどんだけ素晴らしい成績残した人でも結構病気になってるでしょ、内臓の、うんうんうん、だからやっぱ真剣に自分の体のその老い酸化と向き合わへんと、バランス崩してしまうことになるから、うん、だからなんかまあしみじみしたけれどもまあ真剣とね真面目っていうのの違いを知るっていうことで、自分の生き方もね良くなるんちゃうかなと思って、今日はこういう話をさせてもらいました。この番組が面白いと思われた方はいいねやチャンネル登録をお願いします。